話もそうなんですけど、僕はどっちかっていうとね、滑稽話の方が、そういう力があるんじゃないかと。で今日はせっかくなんで僕の人生を変えてくれた心温まる古典落語を一席聞いていただきたいなとは思うんですけども、よく子供の頃はね、今はそう思いませんけども、今やっぱ健康がいいななんてこと思いますけどもね、病気で学校休むなんてのはねちょっと羨ましいと思いましたね。また今はそう思いませんけど、入院なんかするとね、みんながお見舞いに来てくれてね、ああいうのもねなんだか羨ましいなと思いましたけども、たかし、ああ、お母さん来てくれたのありがとう。今日お仕事大丈夫だったの？まだ聞く時間いっぱいあるんじゃないの。でしょ、お金でしょ、男、この3つのことになると夢中になっちゃうの。悪い癖だけど、たかしのこともちゃんと考えてる。世界の平和、お金、男、それからたかしの病気。千恵子さんよりダンディーな男はこの世の中いないんです。この子嘘言ってんじゃん。嘘はないよ、お母さん言ったじゃん。あの先生独身かどうか聞いてこいって。独身かどうか、僕より独身かどうかの男がこの世の中にいるのかい？いないです。俊彦さんより独身かどうかの男なんてのはこの世の中にいないんです。この子嘘言って、嘘やないよ、お母さん言ったじゃん。今は仕方なくバスの運転手だから付き合ってやってるけど、いずれはお金持ちの病院の先生と付き合いたいってお母さんそう言ったじゃん。約束はそうだ。僕は今後一切バスのブレーキを踏まないよ。ブレーキ、ああ、そうすればね、君の病気も僕のバスのアクセルも限界するから。